はい、酒好きの元新潟人の飲酒動画です。今回は、チューハイです。サンガリアの、ミラクルパンチ。ミラクルパンチハイ。という、またサンガリアか。アルコール度数が 7% で、元気系チューハイと書いてあります。うわぁ、原材料名が、ウォッカとガラナエキスと、高麗人参エキスと糖類と炭酸と、酸味料と香料とビタミン C と、タウリン括弧抽出物と、カフェインと塩化系とグルタミン酸ナトリウムとアスパラギン酸ナトリウムと、ナイアシンとビタミン B2 とビタミン B6 と陽性ビタミン P とイソロイシンと、トレオニンとリジン。なげえな。製造者が、株式会社日本サンガリアビバレッジカンパニーです。てかさ、このさ、ビタミン B なんとかとかさ、書いてあるけどさ、これ原材料名に書くやつじゃないだろ。栄養成分表示とかに書くやつじゃないの？違う。まあいいか。よくわかんないけど。まあいわゆるあれだな。デカビタ C 杯みたいな感じか。いや、意外とこういうのって、うまかったりすんだよ。完璧。うわ。なんだろう、飲んだ最初の、最初に感じるのは普通の、デカビタ C とか、オルナミン C 系なんですけど、後味になんか変な香りが上ってくるんですよ。はい。なんだろう、なんか変な後味があるな。こちらが2018年の3月の26日。に新発売だそうです。ミラクルパンチハイ。うん、後味がひどいですね、これ。後味がひどい。後味じゃな、後味以外は美味しいんですけど、なんだろう、後味にものすごいなんか、変な味がする。うん。やっぱりあれだな。サンガリアは、五流メーカーというか、三流メーカー以下ぐらいですね。うん。とんでもない。やっぱりまずいっていう。やっぱりまずいですっていうパターンね。なんだろう。サンガリアよくはやっぱチェリオの方が美味しいよね。チェリオのライフガードって有名な、ライフガード作ってる、チェリオっていう会社ね。あっちの方がね、よっぽど美味しいんですよ。うん、まあ、まずいのはまずいんですけど、まあそこまで、まずいかって言われると、まあ、
ちょっとわかんないですね。そこそこにまずいっていう感じですかね。うん。捨てるほどではないんだけど。うん。やっぱまずいですね。うん。デカビタ C とか僕大好きなんですけど、オロナミン C とデカビタ C だったら、デカビタ C の方が、まあ、ほとんど味変わんねえんだけどな。あっちの方がほら、オロナミン C よか、量が多いから、デカビタ。まあ、だから好きなんですけど。ほんとオロナミン C は本当に、いや、美味しいんだけど、ここ10年間ぐらい飲んだことがないね。オロナミン C。マジで。絶対買うとしたらデカビタ C の方がと、手がいっちゃうんだよね。この貧乏症すぎてな。貧乏症すぎて、あれなんだよ。そういう人間なんだよ。あと似たようなやつで、なんだっけな。忘れた。なんか似たようなのあるよね。結構ね。さっき言ったライフガードもまあ似たようなものではありますよね。うん。割りかし。この前飲んだサンガリアのチューハイ、わりかしうまかった記憶があるんだけど、あれ、エナジーハイだっけ？これ、エナジーハイってやつね。こっちはうまかったんだけどな、サンガリアのエナジーハイ。ね。こっちは美味しかったんですけどね。エナジーハイは、アルコール度数が、100円ローソンで売ってるやつね。アルコール度数がこれ何パーセントだこれ、エナジー入って。書いてない。あ、アルコール度数 4% だって。アルコール度数 4% か。大したあれではない。やっぱアルコール度数これ7% だからやっぱ割かし、アルコール度数が高いとどうしてもえぐみというか、なんかまずい感じが出てくる。アルコールの、ね、味というか。どうしても、アルコールのえぐみみたいなのが出てくる。まあ、モンスターエナジードリンクとか、あとレッドブルとかありますけれど、まあ、個人的には、レッドブルよりも、モンスターの方が好きなんですけど、まあ、量がそもそも、モンスターの方が多いんで、やっぱりね、同じ値段で量が多いってことは、やっぱりそっちを買っちゃうんですよね。で、実際に飲んでみても、あんまり美味しいかって言われると、やっぱモンスターの方がうまかったな。うん。
まあ、ただモンスターのエナジーがあんまり、まあ値段が高いんで買わないんですよ。やっぱデカビタ C とかさ、ああいった類のやつね。あ、リアルゴールドもあったね。リアルゴールド。で、デカビタ C はあの、なんだ、500cc のペットボトルのやつもあるんですけど、やっぱり瓶のやつの方が美味しいんですよ。瓶のやつの方がうまいんだよな。やっぱりな。まあ、オロナミン C もうまいんだけどね。間違いなく。だから、オロナミン C とデカビタ C を飲み比べて、の多分飲み比べないと俺分かんないんじゃないかな。どっちがどっちかなんっけ。分からん。多分。まあ、デカビタ C とかこれあれだっけ？カフェインとか入ってるんだったっけな、これ。カフェイン入ってないんじゃなかった？違ったっけ？あ、カフェイン入ってますね。カフェイン入ってました。でもデカビタ C とか、あれだよね、モンスターエナジードリンクとかに比べると明らかに、カフェインが少ないですよね。まあでも美味しいですからね。美味しいから別にいいんだけどさ。リアルゴールドとかもね、普通に美味しいんですけど。リアルゴールドも、あんまり味の違いがわからない。デカビタ C とオロナミン C とリアルゴールド、多分味違いわかんねえだろうな。おそらくわかんない。個人的には。まあ、その中ではやっぱりライフガードあたりがちょうど、容量が多いっていうか、ライフガード結構ほら安いっていうか、500cc の、缶で売ってたりするじゃん。だからわりかし、ライフガードは美味しいですけど、まあ、ただ、量が多いんだけど、まあ、ライフガードよかはやっぱり、デカビタ C の方がうまいな。まあ、でも、まあ、量が多いんでね。ライフガード。ライフガードは美味しいですよ、確かに。あ、関係ない話ですけど、コカ・コーラとかさ、あれのさ、いろいろさ、まあ、自販機で売られてるやつある、あるんですけど、個人的にね、非常に美味しかったね、炭酸飲料があるんですよ。ただね、自販機でも見かけないんですよね。それがね、何だったかな？ドクターペッパーみたいに割かし、ドクターペッパーは結構あれか、関東だったら売ってんだよな。なんつったっけな、緑色の缶でね、炭酸飲料、なんだったっけな。なんとか、あれ？
あ、マウンテンデューですね。マウンテンデュー。マウンテンデューっていう、まあ、多分見たことがある人もいるんじゃないですかね。うん。緑色の缶に、マウンテンデューって書いてあるんですけど、これが非常に美味しくてね。ただね、ほぼほぼどこにも売ってない。昔ね、本当に好きで、超うめえと思って、ケースでね、買ってましたけど、本当にこのマウンテンデューで、すげえうまいんだ。ただし、マイナーすぎて、ほぼほぼどこにも売ってない。どこにも売ってないんだよな。まあ、見かけたとしたら、やっぱ、あれだ、自販機だよね。自販機で売ってるんですよね。でもこのマウンテンデューは本当に美味しいと思うわ。なんかね、コカ・コーラっぽいね、味なんだけど、ライムっぽいというか、柑橘系のね、柑橘系なんですよ。柑橘系のね、コカ・コーラみたいな感じ。すごい美味しいです。これは本当に美味しいですね。まあ多分ね、一回ぐらいは人生で一回ぐらい見たことあるんではないかな。あ、これやばい、これ。まあいいか。これもまた飲みてえな、マウンテンデュー。ドクターペッパーとかは割と売られてるんですけどね。割と関東だとドクターペッパー売られてるんですが、マウンテンデューは売られてないからあ、あとこれも好きですね。いわゆるさ、業務用スーパーにさ、多分置いてあるんだけど、ラスコーラっていう、コーラの、なんか、コカ・コーラのパクリみたいな、パクリっていうあれもあれなんですけど、ラスコーラっていう神戸居留地っていう、あれですね、製造者が。このね、ラスコーラもね、美味しいんですよ。値段安いし、ね。値段一缶50円ぐらいで売ってるんですけど、ものすごい美味しい。ものすごいっていうほどでもないか。美味しい。美味しいですからね。まあ、マウンテンデューは、アメリカとかだったら割と売られてんのかな。甘み、香り。これはまあまずい。はい、2342です。ご視聴ありがとうございました。